皆さんこんにちは。生体闇浴びの水口です。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。京都の宇治市から見えた50代男性の方ですね。腰椎のヘルニアの方と、あといびきと、あと歯ぎしりの方が、結構ひどいようです。で、こういういびきのひどい方ですね。年配の方も非常に多いんですけれども、やはり年齢とともにちょっと筋肉ですね、支えてる筋肉が若干落ちてしまって、で、いびきかきやすくなったりとか、あと体型の変化ですね。そういうので、ちょっと太ってしまったっていう場合であれば、男性の場合特に上半身の方にね、お肉つきやすいので、それでちょっといびきが出やすかったりもします。やはりちゃんとこうやって枕の方高さですね、合わせてあげると、空気の通り道である気道っていうのが広くなりますので、広くなるとそれだけいびきっていうのはだいぶ出にくくはなります。かなりひどい人であれば完全になくなるとかそういうわけではないんですけれども、それでもかなりマシになる方多いですので、ちゃんとできるだけ気道の方を広げてあげて、あと寝返りとかも楽にできるようになると、こういう腰の症状ですね、そういうのもだいぶ軽減されるんじゃないかなと思います。